コメントがヒカリンさんの過去の話で埋まり始めてる。普通はこういうコメントは拾わないけど、これだけ話題が埋め尽くされてると無視するのも難しい。この流れ、一体どうすれば。みんなヒカリンのこと2色かってくらい気になっちゃってるね。じゃあちょっとだけ昔のこと話しちゃおうかな。100万光年くらい前のことになっちゃうけどね。場を収めるために自分から進んだわね。ヒカリン、昔は真面目だったとか言われてるけど、実際どうなん？ヒカリンは本当はもっと昔からこの星の地下でアイドルをしてたんだ。その時もね、みんなをピカピカって照らせるように頑張ってたんだよ。でもあの時のヒカリンは本当に小さな光しか届けられなかったんだ。それでもっとピカピカしなきゃって力を振り絞ってたら、いつの間にか充電が足りなくなっちゃって、だからキラリ星に帰ってお休みしてたの。それでそのまま星でゆっくりしよっかなーって思ったんだけど、でもやっぱり思いは変えられなくて、でももっとピカピカしなくちゃまた同じことになっちゃうって思ったから、どうすればもっと輝けるかなっていっぱいいっぱい考えた結果、今のヒカリンがババーンと爆誕したというわけなのです。そうだったんですね。だから昔とは本当に全然違うけど、でも生まれ方は同じだよ。前のヒカリンも今のヒカリンもみんなに届けたいキラキラがギュギューって詰め込まれてるの。だからみんなどんな形であっても、自分を変えるのは簡単なことじゃないわ。それでもヒカリンさんは、たくさんの希望を届けるために、自らその道を選んだ。なのに。というわけでヒカリンのお話はこれにてめでたしめでたし。みんなもそろそろ地球の子たちの話聞きたいでしょ。だから次はみのりんにみのりんどうしたなんだどうしたのみのりちゃん？ごめんなさい。私か感動して。ヒカリンさんはお休みしたくなっちゃうくらい辛いことがあって、でも希望を届けるために乗り越えて、それだけでも本当にすごいのに、もっと輝ける自分になって戻ってくるなんて、本当にたくさん努力してたくさん覚悟したんだろうなって、そう考えたら。みのりん、ヒカリンさんは本当にかっこいいです。私ファンになりました。これからもずーっと応援しています。
ビッグバンしちゃいそう。ヒカリン、これからも絶対みんなにピカピカを届けるからね。はい、ヒカリンさんのピカピカいっぱい受け取ります。それでそのピカピカエネルギーで私ももっともっともっと頑張ります。コメントが。わかるなあ。俺も若手時代はずいぶん苦しんだもんだ。ちゅうわけでヒカリン、俺も応援してるぞ。ウエッジもありがとう。今度一緒に金星行こうね。急に距離近いな。いや、金星だから遠いのか。じゃあこのキラキラーな流れで次はみのりんの話が聞きたいな。私ですか？この流れだからみのりちゃんでしょうよ。それじゃあ行ってみよう。あなたのアイドルとしての信念は？どうしよう。みんなの話を聞くのに夢中で結局あんまり考えられてなかった。でも私もみんなみたいに伝えたいな。私の思いを今見てくれてるたくさんの人たちに。私の信念は、私たちモアモアジャンプは明日頑張る希望を届けるために毎日頑張っています。でもそれはすっごく大変で、特に私は他のみんなと違ってアイドルの経験もなかったから、いつも足を引っ張っちゃってました。だけどだからこそ伝えられたこともありました。こんな私でも一生懸命頑張れば輝ける。だからあなたも一緒に頑張ろうって。それでそんな私の姿に希望を受け取ってくれた人がいるから、私は絶対にくじけません。私たちの夢を叶えるその時まで絶対に。なのでまとめると、私の信念は。ちょっと尺取りすぎじゃない？すみません。今ので十分伝わったでしょって。コメントもほら。ありがとう。第1回ルミナタイムはこれにて終了となります。皆さん引き続きルミナグランプリをお楽しみください。終わった。お疲れ様でした、花里さん。椿さん、お疲れ様でした。いっぱい話振ってくれてありがとうございます。すっごく助かりました。お互い様ですよ。花里さんが明るい空気を作ってくれたおかげで最後まで楽しく話せました。ま、最後は助けられたかな。ありがとう。ありがとうございます。
光さんお疲れ。さすがうちらのリーダーだったね。当然でしょ。行っちゃった日暮さんらしいですね。あ、それじゃあみんなが呼んでるので私もこれで。はい、また。みのりあ、みんな。どうだった？ちゃんとアピールできてたかな？みのりちゃんのことも私たちのこともちゃんと見ている人に伝わったと思うわ。コメントだけじゃなくて SNS でも評判いいわよ。みのりを通じて私たちにも興味を持ってくれたって人がたくさんいるみたい。ありがとう、みのり。みのりに任せてよかった。よかった。みのりん。ギョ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 。わあ、ひかりんさん。みのりん、さっきは本当にありがとう。感動したって言ってくれてすごく嬉しかったよ。いえ私は思ったことを言っただけなのでそれがとっても嬉しいんだよ。みのりんのおかげで明日からも頑張るぞって思えたんだ。ってわけで私もみのりんのファンになっちゃった。ひかりんさん、残りの期間も一緒に頑張ろうね。ひかりんさん、今私って？ひかりんはピカピカパワーでどこまでも飛んでっちゃうぞー。ぴょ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 すごいじゃないみのり。ライバルにも希望を届けちゃうなんて。そう言ってもらうと照れちゃうな。でも私これからもっともっと頑張りたいって思ったよ。今日みんなの信念を教えてもらえてやっぱりすっごくかっこいいなって思ったから。せっかくこんな素敵な人たちと競えるんだもん。胸を張って戦えるように成長しなくちゃ。そうね、私もライバルに恥じない自分でいたいわ。それじゃあ早速これからレッスンルームで練習しようか。そうだ、昨日の夜みのりんダンスを考えてみたんだけどみんなでやらない？遠慮しとくわ。読書取れ高バッチリでしたね。特に新年のお題は俺も胸を打たれました。それはよかったわ。でも今日はまだ舞台を整えたに過ぎないわ。予選ステージはここからが本番よ。さあ次の準備を進めましょうか。